ドコモが布団の上にいます。みーちゃんも集まってきました。どうしたのかな。そうだね。みーちゃんがこちらをじーっと見ています。ドコモを舐め始めました。ちょっと三脚じゃ難しかったかな。ここでいいかな。近頃ベッドの上に来る猫たちばかり撮ってるような気がします。
みーちゃんだらーんとしてますね。おにゃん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 。じゃあ以上です。お疲れ様でした。